はい、こんにちは、山城と申します。さあ、おせち、なんだったっけ、おせち、クリスマスケーキ、カタログ徹底調査シリーズですね。さあ、今日はね、セブンイレブンのおせちの方をね、見ていこうってことでね、カタログをね、もらってきてですよ。がっつりとね、やっていこうかなっていうところだったんですけどね。まあ、ここまでね、やってきてね、まあ、うすうすとね、気づいてきたことがあります。見にくいよね。っていうことでございます。そうなんですよ。さすがにね、去年は、スキャナーでね、データを、サンプリングして、そのデータをね、引っ張ってみながらやってたんですけど、まあ、それでもちょっと見にくいかなってのあったんで、今回は、全部ね、写真で撮ってね、ドワーッとやってみたんですよね。その項目ごとに、よしのね、写真を撮ってとかってやってみたんですけど、これね、まあまあ、時間がかかる、準備にね、時間がかかる、割に、見にくいよな、という、結局フラッシュ焚いても結局その反射でね、ペカっちゃうし、なんか、なかなか文字、ボケるし、なかなか難しいな、ということでですね、一応ね、カタログはね、もちろん、チェックは見ましたよ。見てチェックをしたんですけどね、今後ね、今回だけじゃないです。今後、特設サイトがあるようなところとか、カタログがね、ホームページで公開されてるところはね、やっぱ、インターネットの時代ですから、今や。ね、コンビニなんてね、あちこちになるとはいえね、インターネットの時代ですから、やっぱ、インターネットでね、これだってね、概要欄、リンクからね、そのピッと行けるわけですから、サイトのデータの方で見ていきたいと思います。まあ、これはこれで、カタログはどんな感じだったよっていうのもね、見るのもね、使うんで、これでなんか見ながらですけどね。ってことで、画面をね、もう、キャプチャ画面の方に変えてね、それでね、どんどんとやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。ってことで、こんな感じで、一応画面でね、これで、見えるような感じで、よいしょ、これでどうかな、見やすいかなという感じでね、セブンイレブンさんのね、おせち特集のやつ、特設サイトの方からね、商品の内容をね、見ていきたいと思いますよ。よろしくお願いいたしますということで、そういや、この画面を使うの初めてになるのか。生放送の一応ね、準備はね、してて、それの兼ね合いでね、一応この生放送用の画面を、配信画面ね、ちょっとね、作ってみたんですよ。フリー素材とかそんなんをね、組み合わせてですけどね、こんな感じで、今、相手に撮ってるのか、バレバレだ。まあいいや、っていうことなんですけどね、結構これ直近で撮ってるっていうことがもうわかりますよね。そういうことなんです。で、ここにまあ引用リンクね、貼ってあ、ここって、さしてもわかんねえのか。黄色い文字でね、引用リンク、ここの、今回の画面の下のところにですね、黄色文字で、黄色が一番見やすいかなと思ったんで、黄色にしてみたけど、あれ、ちょっと切れてる？こんなもんでええかな？一応リンクは、こんな感じで、こちらのリンクのところを参考にさせてもらってますよということ。一応引用、ね、エビデンス、ね、刑事という形でね、まあ、これでとりあえず大丈夫かなということでね、やっていきたいと思います。もちろん概要欄にリンクも貼ってありますんでね、しっかりと気になる方はそちらの方から、見てもらったら、いくらでも見放題でございますんでね、何も有料サイトに飛ぶわけじゃないんで、まあ、もちろん購入は有料ですけど、まあまあ、それは当たり前の話なんでね、っていう感じでね、やっていきたいと思います。ということでね、セブンイレブンのおせちが、こんな感じですよ、と。三段重とか、まあ、いろいろあります。まあ、一応、早割がね、10月31日までは、だと、早割も効くらしいので、そのあたりとかも、ちょっとね、があるんでね、ちょっと早めにあげようっていうことでやってます。一応、この10%オフとかね、こだわりとかね、当然、こっちのカタログの方にもね、ドーンと出てます。一番最初のページにね、ドンと上がってるのが、和のおせち三段重と、国産おせち三段重極仁ってことでね、ドンと上がってますね。で、ホームページだと一段重からになってるんだな。あと、人数とかこんなんでね、いろいろと見てるということなんで、かなり、
一人用とかもあるのね。へえ。あ、なるほどね。なるほど、なるほど。へえ。あ、すごい。3人以上だと、ドンとか、こんな感じで出てきますよってことなんで。なんかこっちとね、こっちであれですけど、こっちのカタログの方だと、この和のおせち三段重、国産おせち三段重、これが、ツートップって感じで、上がってますね。おそらくフラグシップというか、ハイエンドモデルとしてはこの極人の方が、ハイエンドモデルとして売ってて、どっちかというと、一般的に、ユーティリティモデルとしてね、出してるのは、こっちの和のおせち三段重。まあ、言うなれば、レクサスとプリウスみたいな、感じの、住み分けの差し方、だと、いう感じなのかな、ということでございますね。で、この和のおせち三段重とかが出てありますけど、一応、ここのデータだとね、ちょっとね、はいと、一段にちょっと戻ってきましたね。まず一段重からこっちの方はなってますね。和のおせち一段重と、早見もこみちゃん監修のやつとかね。まあ、やはりネットで注文する場合には、シングルの人、のあれが多いのかなということでございましょうね。なので一段重、二段重、三段重の順番になってますと。まあ、一応こっちのカタログだとこっちの、三段重の方からね、メインになってるんで、こっちの方から見ていきましょうか。三段重がこんな感じと。いうことで、ドンと上がってますね。もう、あ、それぞれの写真もこんな感じで上げてくれてあるもん。こっちの方が絶対見やすいし、商品紹介は絶対こっちの方がいいや。はい。って感じでね、なってますね、と。一応、一段重から見ていきましょうか。一の重が、こっちに、品目解の書いてあるので、これを見ながらやりましょう。錦卵に叩きごぼう、これね、錦卵叩きごぼう、5枚たつくりに、砂糖がけくるみですね。くるみに、国産いくら醤油漬けですね。で、丹波、笹山産、黒豆に、あとは、カツノコの松前漬け、これか。松前漬けに、栗きんとん、これ、鹿児島産紅はるかを使用してるらしいです。で、合鴨スモークに、若桃の甘露煮がこれですね、ということでございます。いいね、こういう感じでね、説明しながら、やっぱインターネット便利ね。ということですね。これ、品目の内容は、ホームページだと、どこに書いてあるかな？品目、あ、こんな感じでもう全部書いてあるやん。ああ、ああ、なるほどね。ああ、なるほどね。すごいですね。1の10、10品目。もう、ああ、これで見れんじゃん。すげえ。今、1の10は言いまして。で、2の10は、鹿児島県産ブリの照り焼きに、鹿児島県産黒豚の角煮に、ホタテ、貝柱、塩麹焼き、有頭エビのつや煮、三陸産銀鮭の和風文字に、伊達巻きに、ローストビーフソース付きで、で、紅白かまぼこということで、かなり和洋折衷な感じですね。なるほど。3の10になるとどうなのか。比較的、伝統的な感じか。数の子、小肌ね、の酢漬け。小肌実は好きなんですよね、私。に、紅白なます。アワビの旨煮に、紅鮭の昆布巻きですね。ね、煮物ってことで。これは、椎茸、里芋、人参、たけのこ、高野豆腐、いんげん、こんにゃく、手まり麩っていうことなんで。まあ、筑前煮とはちょっと具材が違うのかな。根菜系がちょっと違うかなっていう。高野豆腐とかがね、入ってきてるのも、結構独特なね、ところかなっていうところで、このあたりとかが、どんと入ったのが、普通で見ると、こんな感じで、エビが入ってる二段重に、ここはなかなか、横着な、なんと、ことになっちゃってますね。すごいな。で、3の10がこっち。こっちの方が比較的トラディショナルな感じっちゃ感じでにはなってるのかな。まあでも、アワビとかね、存在感やっぱでかいですね。これだけ入って、これ、ちらが、1、
19,000 円税抜き税込みでと2,520円という形ですね。もうネットの場合はここでもネット予約でポチッと押したらね、もうこれでね、予約まで、できますからね。まあ、ちょっとログインとかいるんで今あれですけど、セブンビルのところに飛びますね。こうだ。OK、戻りましたよと、いう感じですね。これが三段重。多分これが一番売れ筋商品になっていくのかなという見方ですね。で、ハイエンドはこちらですね。さ、国産おせち三段重極人ということで、お値段もこっつきますけど、これはなかなかすごそうですね。すごそうだな、これ。31品目ドンと入っておりますよと。ざっと見てきましょうか。こだわり品目とかになったりとかってなってますけど、まあ、せっかく、ここでもあるんで読み上げていきましょう。1の10からいきましょうか。1の10が栗きんとん。さっきも出ましたね。紅はるか塩の栗きんとんに、北海道産たらこの昆布、はい。北海道産たらこ昆布に、ゆず、ホタテ貝か、のひもあえが、これかな、ひもあえ。に、丹波笹山さん、川上地区さん、地区まであれなんですね、こっちのは、川上地区さん黒豆ということで、どのあたりなんだろう、があると。で、紅白かまぼこ、三陸産のエゾアワビの馬煮ね。エゾアワビらしいですよ。あらあらあら。三陸でエゾってどっちなんだってなりますけどね。エゾって言うと北海道ですけど。まあいい、そういう品目なんでしょうね。なるほど。で、国産松前漬け。この後ろに隠れてるやつか。松前漬けに、伊達巻きですね。はい。に、ブリ昆布巻きね。これね、ブリの昆布巻きに、北産いくら醤油漬け。まあ、これ入ったね。で、タツクリということで、1の10。合成よ。2の10は、もう、1からもう、このアワビがドーンですもんね。で、2の10もエビがドーンといますけど、これまたね、あれですね。またこの番組に、若いアユの姿にですね。はや、こっちか、こういう順番か。に、アバオドリの、香草焼き。これ、徳島の地鶏ですね。あの、阿波踊りで有名なところです。あの、ね、踊りの阿波踊りが有名ですよ。阿波の、尻尾の王ですね。終わりの王に、鳥でね、阿波踊りっていうブランド鳥があるんですよ。その、阿波踊り使った香草焼きということですね。に、ホタルイカのお気づけ。お気づけが入ってくるのか。に、ホタテ焼き。に、ゆうとエビのつやに。さらに、マダラの、流皮巻きですね。あ、これね。昆布かな何かを、あれですね、竜の皮に、見立ててやってると。で、ヒューガナツの、アミカサ？ああ、これですね。アミカサでいいのかな、というやつと、ここに、鹿児島県産ブリの照り焼き、はい、に、金柑の甘露に入ります。はい、さらにローストポークも入ります。で、角煮はこれまた、鹿児島県産黒豚ということです。ああ、もう税の限り尽くしてきてますね。見た目よりもさらに品目を読んでみると、ああ、税じゃないですか。まだあるんですよ。まだありやがる。なんてことは、もうなんてやんちゃなんだ、この3の10。8品目。銀鮭と、メカジキのスマーク。もう、に、続き和牛でいいのかな？ローストビーフ。これもね、ただのはローストビーフではありませんが、続き和牛っていう、ブランド牛らしいですね。はい。が使ってありますよ。さらに、金柑の甘露にも入るわね。で、チキンロール。これかな？に、マダラの、じゃあ、チキンロール、間違えた。金柑の甘露煮がこれだね。こっちだよね。金柑の甘露煮がこれで、チキンロールがこれだね。後ろに隠れてるやつだ。ああ、もうチキンロールここの位置に行っちゃってるよ。で、こっちがマダラですね。ゆず味噌焼きに、北海道産カズノコに、さらにこれが、翡翠梅。あら、北
おしゃれなもん入ってるじゃないですか。あまり確かに最近見かけない、あれ、品目ですもんね。こう結構多分かかるんです。意外と高いんですよね、こういうの。で、紅白なます、この後ろに隠れてる感じかな。はい。に、煮物。これが、ごぼう、こんにゃく、人参、里芋、しいたけ、れんこん、絹さやってことで。ザ豪華。ザ豪華な3万6000円。まあ、それはお値段。そうでございますよ。さすがですね。いや、すごいですね。これは贅ですね。これちょっと、実家に帰ってこれ出てきたら、親父どうしたと なるやつでございますけどね。そうですね。これはまあまあ、いい、違いないですよね。すごいな。いやー、これはまあ、親戚帰ってきた人にこれが出てくる家だったら、まあ、ステータスある家だなと思った方がいいですね。実家に帰ったら、こっちは食事の方が出てきたよっていう人はね、その実家は太い家だということをね、自覚した方がいいんじゃないかなっていうぐらいのね、あれですよね。すごいですね。まあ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 、もちろんね、とはいえね、これ、うまいのが3万6千円、要は4万円切ってくるんで、だから、ね、もちろん、ラグジュアリーな人ならね、ポンと出せる、全然で、ね、出せる金額に設定になってるっていうのも大きいんですけど、この金額だとね、庶民の人でもね、いや、年の初めはね、やっぱめでたいところだし、ここはね、ちょっとね、クリスマスとかよりも、やっぱこういったところにね、力ね、入れたいで、うちはっていう家だったら、まあ、庶民でも頑張りゃ出せる額なんで、ここがね、非常に大きいところかなっていうところですね。まあ、っていうような感じで作ってきてあるなって感じですね。なるほどな。すごいですね。がありますよ、と。で、まあ、ですから、これと比べると、まあ、一般的にはこっちの方のがね、家庭持ちの方だったら、まあ、こっちの方のがやっぱ売れ行きにはなってくるのかなってところですね。まあ、かなり価格差はね、あるっちゃありますけど、まあ、そんな感じですね。なるほどな。まあ、住み分けっていう感じで作ってあるなっていうのがわかりますね。で、二段重見てみましょうか。カタログだと、次が何になってたかな。加賀屋さんになってますね。加賀屋さんのおせち二段重ってことで。さあ、加賀屋さん。加賀という名前からね、北陸ですね。の方ですね。で、神奈川なのかな、加賀ってことは。そっちの方にあるんじゃないかなってことなんですけど。老舗旅館ってなってますけど、贅な感じで来ましたね。伝統ガッチガチなね、古臭い感じじゃねえぜと。老舗ならではの、伝統と格式と新しさをしっかりと持ってるね。すごいですね。これがね、老舗でね、人気のところっていうのはね、それはね、古いことばかしやってるわけじゃねえぞということです。人気があるということには、それなりの理由がちゃんとあるわけでございますね。1の10から見ていきましょう。丹波篠山さん、黒豆に、栗きんとんね。ここもね、北海、鹿児島県産の紅はるかになってるらしいですよ。で、里がけのくるみ、さらに、ごま入り、たつくり、花もち手まり、カラスガレイのゆず味噌焼きにローストビーフ、紅白なますにイカの、松笠、石る焼き。これかな、イカ、これが、石る焼きっていうらしいです、これ。で、若桃の甘露煮に紅白かまぼこ、数の子松前漬けに、ホタテ貝柱に塩麹焼き、ゆず風味、ジューシー巻きも入ってます。伊達巻きだって入ってます。ゆず、ホタテ、貝しもあえまで、入っている、ザっていう感じの一段重ですね。で、さらに、もう一段。ドーンと。こっちがね、肉ドーンならね、次はアワビドーン。エビもちゃんといますよ。なんてこった。ニシンの、冷暗焼きが入ってるんですね。ニシン冷暗焼き、これかな。上からですね。に、紅鮭の昆布巻きに、白エビの甘酢漬け、これか。白エビ、白ですね。へえ。に、タコの照り焼き入ってますよと。で、そこに、有頭エビの、つやに。で、さらに煮物は、こんにゃく、しいたけ、むすビーフなんですね、こっちは。さっきの手まりふでしたよね。むすビーフに、絹さやたけのこ入ってますよと。ここにバッとね、煮物が入ってて。
で、さらに、数の子入ってるよ、ちゃんと入ってるよ。ホタルイカのお気づけもありますせと。で、さらに、鹿児島県産ブリの照り焼き。はい。さらに、アワビのまにまい真ん中のやつですね、出ましたよ。で、たたきごぼうに、国産いくら醤油漬け、さらに、鹿児島県産黒豚の角煮。これも、かっと、黒豚、鹿児島県産の黒豚、使ってきてますよ、と。残、という感じで、これがね、もうこんな感じで、ああ、もう、金星、ああ、もう、これは強いね、すごいですね。で、こっちは2段なんでね、2万2千円ということで、2万3760円税込みとなっております、と。いうことでございますね。あと下にいろいろ書いてありますね。北陸の老舗旅館の味わいを楽しむということで、明治39年創業、石川県和倉温泉。あ、そうなんだ。の老舗旅館、加賀屋さんということでですね。ああ、そうやね。送迎バス止まってたわ。多分。ちょっと公開だいぶ後になると思うんですけど、実はね、和倉温泉に行ってきたんですよ。正確に言うと、和倉温泉駅ですね。駅に行ってきました。とある企画で。って言っても、まあ、もうね、すでに公開になってるシリーズではあるんですけど、JR 西日本ターミナルのやつでね、和倉温泉っていう、かなり飛び地のところにね、あるんですけど、そこのところに行ってきた。これはちょっと駅自体も独特で面白かったんですけど、あの加賀屋さんか。なるほど。送迎バスが止まってましたね、行ったらね。いや、人気のところなんでしょうね。駅からは、ちょっと、バスでないと、ちょっと、あれかなっていうぐらいの距離はあったはずなんで、なるほど、すごいですね。あ、まさか、こんなところで繋がるとは。和倉温泉。来年の春ぐらいかな？来年の春ぐらいには公開できると思うんで。すいません、ちょっとそれまでの取りだめの分がもうあまりにもあるんで、多分それぐらいにはなると思う。まあ、年末も年始もしかしたらね、うちも頑張って、また1日5本投稿、6本投稿、6本投稿、7本投稿とかもあり得るぐらい、ちょっとなんとかね、吐かしていきたいなと思ってますんでね、あれですけど、まあ、それはまた考えておきましょう。で、さらに、早漏理教の、ウゴトウ様から、ウコフジオ様かな、長年料理でおもてなしをしてきた、ここで切るんですね、やっぱし、ウコ総料理長がおせちを監修ということ。いや、すごいですね。これで、こだわり品目としては、鹿児島県産ブリの手、あ、これもう横にもういっぱい出てくるんじゃ、食べ応えがありし、しちゃっけ、なんて便利なんだ。やっぱインターネットで見ると、なんて便利なんだ。鹿児島県の、東町、漁港で、育てられたブリをしようと。日本有数の養殖ブリの産地らしいです。漁協独自の、ブリ養殖管理、基準書に沿って、地上から鹿まで一貫して育てられます。餌は成分や栄養素までこだわった漁協オリジナルのものを使用していると。で、生産者によらね、均一な品質で、うまみ、脂のりに優れています。東町地上漁協の漁場は、海峡が多く、潮の出入りが多い海、養殖ながら引き締まった肉質と脂が乗っていて食べ応えがある部類です。ということで、どのあたりなんだろう、鹿児島の東町漁協。東町っていうぐらいだから、東側なんだろうな。で、さらに、水揚げされたブリは鮮度を保つため、船上で生け締めですね、されます。スピーディーな加工と適切な温度管理で冷凍せずに美味しさを保っています。そう、生け締めすることによってね、締めないと、劣化しちゃいますんでね。っていうことでございます。なるほどね。美味しんぼで言ってた気がする。そのままね、持って帰ろうと、しとったら、高岡さんやったっけ、美味しんぼの人がね、その場でね、閉めちゃったんでね、そしたら、いけすで、あ、敵側がいけすで飼ってる魚を使ってくるっていう、なんか状況で、自分たちはじゃあ釣りに行って、それで、やろうって言って、自分たちで釣りに行ってみたいな、なんかシーンがあった、回があったんだよね。その時に、その場で、
殺しちゃったら、そんな、いけすれで、泳いでて、新鮮ほやほやのやつに勝てないじゃないって、言ってたら、こうやって、その場で締めた方のが、美味しくなるんだよっていうようなことをなんか言ってたので、なんか覚えてますねっていう。はぁ、そんな広げてる場合なのかな？ 大丈夫かな？ まあ、生き締めっていうのは大事ですよということでございますね。で、さらに、焼き上げた、照り焼き。すげえな、こんないろいろ、やっぱね、こっちだとね、どうしてもね、これぐらいね、ちょっと場所がね、スペースが限られて、これぐらいしか載ってないんですけど、ああ、もう1種目でこんなにかけるんだね、すごいね。いや、またうちの収録時間が伸びてくよ、こんな、うわ。ふっくら焼き上げた照り焼きぶりの調理は、魚料理の経験豊かな工場で行いますと、深部まで火を通す遠赤外線、表面から香ばしい焼き目をつける近赤外線を組み合わせ、ふっくらと焼き上げます。タレはぶりの骨から取った出汁を使った、コクのある醤油だれ、焼きとタレがけを繰り返し、照り感のある仕上がりですということでね、遠赤外線、近赤外線で、ね、まあ、ざっくりと言うと、遠赤外線って言うと、あれのイメージですね。炭焼きのイメージが遠赤外線。あれ、遠赤外線って中芯まで通りますよっていうのは、遠赤外線は炭のイメージで、近赤外線って言うと、ガスバーナーで炙るとか、炙るというよりはあっちの方がいいのか、トースターとかそういったやつは確か近赤外線のイメージでいいと思います。今のやつはもちろん遠赤外線も、使って、できるようなね、バルミューダとかそういうような感じで作りになってるはずなんですけど、いわゆる昔ながらのやつだと、どっちかというと遠赤外線と近赤外線で表面が焼けるよっていうような感じですね。そっぱりとした感じになるんで、遠赤外線が万能というわけではなくて、この2つを組み合わせることによってもう最強になるよというわけでございますね。正解動画、さすがにちょっと動画で流すとね、こちらとちょっと角が立つといけないんで、気になる方は動画まであるんですって、見ていただいてください。動画で動画紹介って、動画の動画紹介で、動画の商品紹介で動画の紹介って何やねんっていう話なんですけど。で、さらに、丹波篠山さん、黒豆、上質な、丹波篠山さんの黒豆をふっくらとややかに炊き上げた一品、上品な甘みが口中に広がりますよ、ということで、これは王様、黒丹波、これがですね、丹波の、黒豆の王様と称され、大粒で強いコクと旨味を感じる品種。一般的な黒豆の2、3倍ほどになり、さらに世界でも類のない大粒と言われていますと、はい。煮ても皮が破れにくく、香り、黒、色つやがよく、もちもちした食感が特徴と。あれ、これで、ね、黒タン、丹波黒の収穫量は、同じ作付け面積比で、一般的な黒豆の約半分、生育するまで、一般的な黒豆の人、1.5倍の時間がかかる上、栽培から収穫、天日干しまで多くの工程を、手作業で行います。黒豆からね、黒豆と、呼ばれるほど、非常に、手間のかかる希少価値が高い黒豆を使ってますよと。あで、名刺、丹波篠山ですね。この、丹波黒の中でも、市場でも評価が高い、兵庫県の丹波篠山、ですね、し、あ、丹波篠山市か。ああ、そっか、丹後の横って、兵庫県って言ってもね、丹波篠山市は、日本海側のはずですよね。ですよね。丹波があって、その、東側に丹後で、丹後半島とかのね、この前行ってきた丹後、由良鉄道のね、ところとかね、あっちの方ですね、になりますよ、ということでございますんでね。で、栽培されたく、丹波黒、黒豆100%使用。昼夜の寒暖差が大きい気候と、粘土質の土壌は丹波黒の栽培に適していると言われ、生産者の手によって丁寧に育てられています。もっと山あいの方なのかな？あ、そうか、笹山って名前だもんな。まあ、木側の方です。育てますよってことでございますね。で、さらにふっくらとした柔らか、豊かな香り。じっくり時間をかけ、丁寧に煮込み、ふっくら柔らかく、滑らかな食感。豆本来の旨味を最大限に活かした味付けで、コク深い味わいに仕上げましたよと。隠し味に黒砂糖を加えることで、豊かな、風味を感じられるようにしていますよということで、これまたね、
やっぱ動画で紹介があるんですね。まあ、気になる方、ぜひ、概要欄からチェックしてみてください。いや、すげえな。で、さらに、YouTube の思い。そっか。ホームページだとこんなに詳しいのか。おー、これは、見応えあるじゃないの。なんてこった。ゆとえびの馬に、えびを新鮮なうちに茹で上げ、鮮やかな色味と、その辺の味も楽しめる一品。いやこれはまた、こだわりボイルしちゃってるよ。新鮮さにこだわった、生き締めの、ブラックタイガーを、しようと。養護食池から生きたままの状態で運び、茹で上げることで、鮮やかな色味と旨味の強いボイルエビを実現しています。ということで、これまた新鮮なも使ってますね。ブラックタイガーです。あらあら。ブラックで、そうね、普段はね、こんな色ですけど、茹で上がるとなんと真っ赤かな。なんてこったら、すごいですね。で、新鮮な素材の甘みを残すため、清酒、薄口醤油、サーモン糖などの基本的な味付けのみで、照り、艶よく仕上げていますということでございますね。余計なものを入れない、これ大事。ね。素人をやりがち、山田さんやりがち、なんかうまいこといかねえな、つって、ごちゃごちゃって、ごちゃごちゃって混ぜてね、結果的にとんでもないクソ動画が出来上がるということに定評なので、ね、この山田さんと違ってですね、まあまあ、どっちかというとあんまり混ぜてない気もするけど、うちのところ。あ、とか、なんなら混ざりきってないっていうか、ダマになってる作品がいっぱいある気がするけど、そんなことは置いといて。うまいことで作ってるわけですね。さすがプロ。おめえも 動画のプロなら、まあまあ、プロじゃないからあれなんですけどね。別に収益化してるわけでもないし、あれなんだけど。あ、まあ、ニコ動は一応収益化してるか。だからあれですけどね。いやー、そっか、すごいですね。品質の良いエビを飼育する上で水は最も重要なポイントです。だから、太陽国です。タイですね。の養殖池で水質や酸素量管理、健康的に大きく成長した品質の良いブラックタイガー。ああ、なるほど。もう昔はね、タイとかあっちの方だとバラウェイっていうイメージがありましたけど、今はブラックタイガーあっちね、こういったでかい品種もしっかりと育てられる環境が、構築されてきてるっていうのはね、すごいですね。はい。なんだけどね、20年ぐらい前に、マングローブのね、密林のところとか、ね、そっちの方と、そのバナナイメンエビのね、養殖の環境状況とかのね、調査とかね、そうなのね、現地はさすがに行ってないですけどね、ね、ちらっと、そういったのをね、やってた教授の人は、実際、現地に行ったこともあるとかっていうことだったり、そこのね、現地の報告とかを聞いたりとかね、やって、たのを思い出しますね。ああ、とか今、ブラックタイガーなんですね、そう。業界関係者の人の、だと、あれかもしれませんね、この辺り。昔はね、バラメで、しかも養殖技術もね、その稚魚の、段階のやつ、いや、産卵から、完全な一貫っていうのがすごく難しくてね、バラメも。稚魚をわーっと取ってきてってやると、そうすると今度、逆に、次にね、卵を産むエビがいな、少なくなっちゃって、なかなか、いわゆる乱獲の状態ですね、に近くなってしまって、それがまたね、ちょっとマングローブの生態系にも影響を及ぼして、どうのこうのみたいなことがね、騒がれたりしたこともあったんですけど、今こういうふうになっているということにございますね。広げますよ。広げるよ。広げてる場合じゃねえもん、何ね。数の子は、さすがに数の子でね、そんな持ってないですよ。さすがにね、数の子を旨味のある調味液に二度漬けし、風味豊かに仕上げました。大丈夫、ここはさらっといこう。出汁の効いた味わい。数の子は食べやすく薄皮を取り除き、漬け込み工程、味付けは、かつお、昆布、焼きあごですね。あご出汁ですね。3種の出汁を、使用したセブンイレブンオリジナル調味液に繰り返し漬け込み、風味豊かな味わいに仕上げておりますよということで、あら、美味しそう。数の子ね。数の子とかもあるのかな？俺数の子とかが、現地の方だと安く入るとかってあるのかな？丁寧に下取りされた数の子。数の子の、原卵は72から96時間かけて優しく、しっかり殺菌中は塩抜きされます。歯応えの良い独特の食感を損なわず、安全で臭みもない数の子に仕上げます。
付着している血や雑菌をしっかりと除去し、熟練したスタッフの手作業によって、お礼や、汚れのチェック、選別が行われます。ってことでね、やっぱりお礼品とかがね、あったら、こういったね、ところのやつは、しっかり弾かれるわけでございます。これね、伊勢なんかでもあって、伊勢海老とか、が、現地だと、いわゆるちょっとした屋台のところとかで、伊勢海老にしては安く売ってるっていうのが結構あったりするんですよね。で、そういうのに使われる伊勢海老って、身がちっちゃいとかっていうやつもあったりするんですよ。いや、規格に合わねえ。規格、伊勢海老としてどんどんブランドとして出すには、一定の大きさがないと、やっぱ高い値段で売れねえと。そうすると、一定の大きさになってないやつは、だからもう伊勢海老の場合は、その場合はね、基本的には戻すとか、最近はね、乱獲にならないように、一定の大きさになってないやつはもう取らないようにするとか、そういうような、工夫とかもあるらしいんですけど、それとはまた別で、例えばね、こういった、まだね、伊勢海老って今回は出てきてないですけど、多分今後、相当高級ブランドのね、ところの価格になってくると、伊勢海老も多分おせちに入ってくると思うんですね。そういった伊勢海老のところっていうのは、ヒゲがピヨーンと伸びてるわけですよ。2本ね、ピヨーンと触角が伸びておって。これがね、ちゃんとピヨーンと伸びてないと、これ、超高級なおせちとか、でなくても、例えば結婚式場のやつとかね、そういったところには、ちゃんとこの日本の触角がピョーンと伸びてないと、伸びきってないとために、途中で折れてたりすると、特に結婚式とかだとちょっと縁起悪いとか下げてあるんで、伸びきってるやつ出ないとない。まあ、大きくてもね、取れてた時にね、暴れてね、エビが、おーいってやってね、ポキって折れちゃったらね、もう商品じゃなくなっちゃうっていうのがあったりするんで、そういったようなね、折れ物とかそういったようなやつ。だから、別に身はちゃんと伊勢海老なんだけど、結婚式場とかで高値で売れないよっていうようなやつは、地元でちょっと安く売ったりとかあるんですよ。まさか牛なんかでもあったりします。あ、ちなみに伊勢海老の場合は、ちょっと余談なんですけど、そのピョーンってちょっとだけ折れたやつだったら、別のね、ちょっと折れたやつの、つなと接合して、ちゃんとした形にして出荷するとかっていうような言い方は、あるらしいですけどね。まあ、さすがにちょっと先っぽのね、あれするだけでね、でも他にもね、やっぱその先っぽがちょっていいやとかね、出るんで、そうするとそういったのをね、付け合わせて、ドッキングさせて、完品としてね、出すって、まあ、それだけで満タンが変わってきちゃいますんでね、っていうような、工夫をしたりするっていうのが新しいらしいんですけど、数の子とかもこういった折れ品とかが出た時に、結構多分現地とかだとそういった折れ品とか、いわゆる B 級品ってなるようなやつを、安く買えるところがあったりとかがあるんじゃないかな。どうなんでしょう。なんだっけな。数の子ではなかったけど、ウニだ。ウニだとね、なんかね、そういう、なんかね、B 級品とはまたちょっと話が違います。やっぱ現地だとね、かなり、価格があれっていうのは、なんだっけ、釧路だったっけな。あっちの方でね、やってる YouTuber さんの方で、現地で、食べ物報告とかって言ってね、あげてる方がいらっしゃるんですけどね、どういうことライフさんっていうところがあって、そこはね、何せね、近所のところに食べに行くって言ってもね、釧路の漁港の近くとかだったりするんでね、ガチモンのね、飯テロ動画がね、しかも価格がね、本当にね、ああやって見ると、地元の人が食べるようなやつなんで、本当に、はっていうね、3000円でなんでこんなにウニが乗ってんのみたいなね、やつとかがね、そういったね、MS とクラウドとかあったりしますよね。とかっていうのがあったりして、数の子とかもそういうのあったりするんじゃないかな。意外と広げてしまうね。怖いね。いやー、話広げ力って怖いね。配信とかだとこういうのが大事になってくるの。ただ動画だとね、これだとね、まあ、長ったらしい動画になっちゃうのよね。難しい問題でございます。そう。配信とかの場合はこういうのができる人の方がいい。一つの話題からね、ポンと振られたね、やつからね、そこからいろいろと話題をね、広げる。まあ、これいわゆる雑談力とかっていうね、いうふうにね、私言ったりしてますけど。配信は雑談力ですからね。まあ、ゲームスキルとかで行くっていうのももちろん手なんですけど、だとするともう、プロゲーマーさんに絶対勝てないんで、ですからね、いかにそれを面白く見せるかっていうのは、
あらゆる状況に対応した雑談力っていうのは非常に大事になってくる。やっぱりね、有名なライバーさんとかは見てると、やっぱこの雑談力、これがいわゆるピッチャーが投げる球でいうところのストレートになってくるんで、いかにここのしっかりとしたストレートが投げれるか。そこからね、変化球もいろいろありますよ。ちょっとね、話題を振ってみたい企画ものとかでね、ちょっとね、話題を変えてみたいとかっていうので、面白くするっていうのもあるんですけど、それらがちゃんと面白いなってなる、要は変化球がしっかりと見えるよ、いいなってなるためには、やっぱストレート、雑談という名のストレートがね、いかに、キレがあるかっていうのがね、大事になってくるんだなっていうところでね。そこら辺行くとね、やっぱ雑談が上手い人っていうのは、やっぱ、配信伸びてる。伸びるっていうよりね、堅調に動く。うん。同説の数がね、やっぱし、雑談が面白い人って、だから、どの企画やったって、その時に喋ってることが面白いから見るんですよ。だから、うちの場合はスバル、ね、大空スバルちゃんが、もうまさにそうですよね。別にゲームがベランボに上手いとかってわけじゃないけど、うん。どうやってプレイするのか、そういうところでね、面白い。あとは、面白ワードとかね、ぶっ刺さる、打撃力のある一撃のワードを出すのは本当にすごいですよね。うん、うまいなと思うし。最近だと、リクルスだと、だから、ダレンちゃんが、ね、のやつとかはね、面白いなと思いながら見てますね。大体どれ見てても結局、すごく雑学、そっちの方が、いろいろとあるんでね。しかも、うちもまあ、一応ね、学芸員、学芸員方か、になりますけど、まだ撮ってるんで、だから学芸員のその実習とかね、行ってたんで、その美術館じゃないですけどね、私は。美術館じゃなくて、博物館。まあ、博物館でもちょっと変わってましたけどね、まあまあ、大学名言ってるからいいか。リトルワールド行ってきたんでね、リトルワールドで実習だったんで、普通の博物館とも違って、屋外展示部とか多い。リトルワールドを知らない人も多いのかな。東海地方の人だったら知ってると思うし、東海オンエアの動画で、あった、有名な、ジャリンコボーイの追っかけられて、わーってなってる映像のところですね。走り回ってるところ、あれが実はリトルワールドっていう場所なんですけど、そうそうそう。で、先生がおると、一斉に追っかけてきたジャリンコボーイが一斉に引いていくっていう、動画のやつですね。動画のところに出てる、走り回ってるところが実はあれ全部博物館なんですよ。リトルワールドって実は博物館でね、そう、あそこで実習やってたんで、かなり、だからあそこに出てくるものが博物館の展示品っていう形になってるんですよ。実はあそこ、正式に博物館のあれ撮ってあるんで、実際だから学芸員さんもいますよ、あそこ。うん。っていうところなんで、ね、実はそういったところでちゃんと本格的な、いわゆる民族資料とかを伝える。で、まあ、うちは民族学というか地域社会学だったんでね、あれだったんですけど、あそこ行くとかっていうのもあって、ちょっと文化人類学とかもね、それでちょっと、カチッてやったりとかもあったんですけどね。まあ、そのあたりとか融合させて地域社会学。で、地域社会学って言ってたのに、結局何やってたかっていうと、バーチャルというのを一つのエリアとして捉えるとかって言い始めてね。バーチャルを地域社会学とするって言ってやってて、何言っとんねえお前はってね、散々とありましたけどね。今や、VR 空間って言って、もはや、そこで一つのコミュニティネットワークできて、本当になってますからね、言ってたもん、あの時。ちょっと、今度その動画、資料引っ張ってくるわ。うん。そんなのもね、あった。うん、にするんでね。雑談、なんだっけ、雑談は、一回ね、配信をやる上で非常に大事ですよってことなんでね。雑談好きなんで、私も配信を本当はやりたいんですけどね。どうなんだろう、夜中の3時とか、今の時間、今ね、これね、一眠りした後なの。一眠りして、目が覚めたんで、今撮ってるっていう感じなんでね。ちょっと早めに寝たんでね、家帰ってきてから、夜勤の時はそんな感じですね。ということは置いといてね。違うんだ。まだまだ先が長いんだ。久しぶりされたカツノコの話と、まあ雑談はね、そんな感じで、配信やる上では。だから配信をやりたいなっていう人はね、雑談力を鍛えた方がいいです。ちなみに雑談力を鍛えるには何したらいいかという、意外と一番いいのはやっぱり手っ取り早いの散歩ですからね。家の中にいるっていうのもね、あれですけど、まあもちろんバーチャル空間でいろんな体験をするとかっていうのも一つの雑談のネタにもなりますけど、歩くとね、本当に何かが起こってますからね。まあ、街中にはネタが転がってるもんなんですよってことなんで。まあまあまあ、なんやかんやアウトドア派なんですよね、うちが。なんやかんやとね。
で、なんか置いといて、確認見よう、確認、はい。ゆっくりと、時間をかけて全部から、煮込むことで、口の中でほろりと肉が崩れる柔らかさを追求しています。圧力を加えた調理法で肉に、味をより馴染み込ませ、鹿児島県産黒豚の甘みや旨みが味わえるように丁寧に仕上げましたよ、と。すごいですね、鹿児島県ブラ、あんな豚の映像、すごいね。確かにこんなの全部カタログに載せたらとんでもない分厚さになっちゃうもんな。おおむね200日以上かけてじっくり丁寧に、育て上げた鹿児島県黒豚、黒の匠を使用していますと。すごいですね。出荷前の2ヶ月間、さつまいもを加えた、こだわりの飼料を与え、上質な油、を持つ鹿児島県産黒豚の旨味とコクをさらに引き出しています。豊かな旨味ときめ細やかな肉質を実現した匠の技とも言える自信作ですよということでね。そこら辺のね、三元豚とは違うんやでと。うちはちゃんとした、歴史した黒豚さんやでということでございますね。三元豚の話題もしとく？皆さん三元豚って見たことありません？字で言うとね、山城のところ、変えようか。今の話題、ナウコもここでか。雑談中、三元豚ってあるじゃないですか。こんな、文字のやつ見たことありませんか？三元豚って言って、ちょっと今、ここに出しましたけど、見える？これで三元豚っていうやつあるじゃないですか。これ三元豚って、何かご存知でしょうかね。よくね、三元豚しようって言ってね、ドヤーって感じで売ってるじゃないですか。なんかそんなブランド肉がこんなお手軽に買えるんやって言ってね、わーってなってるかもしれないけど、三元豚って何なのか。結論から申し上げると、ただの豚なんだよな。言っていいのかな？これ言っちゃダメなのかな？でもね、客観的に事実を話してるだけですからね、誹謗中傷じゃないですからね。そこのところね、しっかりとね、頭に入れてね、私は今から客観的に事実を述べるだけなんでね、はい。ディスりたわけじゃないんでね、美味しいですからね、三元豚もね。三元豚っていうのは何なのかっていうと、三つの、原種をブレンドした豚。で、この三つの、原種っていうのは、特に縛りはないんで、何でもいいんですよ。何でもいいんで、とりあえず三つの種類を掛け合わせてる、豚だったら、これ三元豚っていう風に名乗れるんですよ。これが三元豚なんですよ、実はね。だからね、三元豚は、ただの豚。メリットとしてはね、いわゆる、収穫性を生産性を高めることができたりだとか、その組み合わせによってね。あとは、病気に強くなる。こういったのが、強いらしいです。豚インフルエンザとかそういったのがわって出た時にね、抗性強い、耐性の強い、豚が、やっぱいろいろ掛け合わせをすることによって、強い豚が、作れますよというのが結構強みらしいんですけど、まあ、もちろん、組み合わせによってその肉質が柔らかくなったりだとか、そういったのもあるらしいんで、そういったような、もちろん、追求の仕方もあるわけなんですけど、そのあたりとかは全部ね、いいとこ取りをしようっていう感じのやつが三元豚。なので、黒豚みたいな感じの高級ブランドとは、ちょっと話が変わってくるよっていうのはね、ちょっとね、ちょっと、頭に入れるためで黒豚、やっぱ、この黒豚はね、その黒豚のあれですか、ちゃんとしたブランドのあれですよということでございます。いや、三元とかちゃんとしてないブランドだとか、そんなこと言いたわけじゃない。やっぱり三元豚使ってるところ多いから、相当的きつくちゃう。ダメだ。ここ切り抜いたりしたらダメよ。そんな、闇を暴くとか、やばい。どうしよう。明日の話題さんにこのネタ持ってこうかな。もう知ってるよね。さすがに明日の話題さん知ってるよな。この三元豚の、からくりとかそんなあたりはね。ほいといてね。50分も経って、何やってんだよ。で、あとは白エビの、甘酢漬けね。三元豚消さないと、ナウコンから消さないと、ここセブンイレブン、ね。セブンイレブン、おせちにしとこう、おせち。
のおせち。三人とは何の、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 の話してんのかな。豚は美味しい。豚が大好き。あ、ちなみに山田さん、鮭と大好きなんで、豚さん大好きなんで、いつでも、豚さん案件お待ちしております。どこら辺？豚さん案件、ありそうなところってどこ？三重県畜産公社さん？お待ちしております。生地から、知ってる方いらっしゃるんでね、あんまりあれなんですけどね。美味しいですよ。あそこの、桜豚とかがそうかな。畜産公社さんのね、ブランド豚でね。桜豚、スーパーさんとかで、ね、地元のところだと売ってたりします。見かけた際にはぜひね、桜豚さんに、媚び売ってこう。いや、お世話になってたんでね。実はね、昔のね、職場で、ね、結構お世話になっててね、取引があったんでね、なんてことで、私が担当させてもらってたことがあったなぁ、なんてことを思いながらね、ありましたね。で、白エビの甘酢漬け、富山湾産の白エビをボイルして、さっぱりとした甘酢に漬けた一品ということで、富山、この前、まさにその枕温泉行ってきた時、富山の方回ってきましたね、あっちの方はね、海産物うまかった。実際食べたのはね、あれは富山県かな。氷見でね、海産物食べてきましたけどね。ガチでうまかったですよ。まあ、そのあたりもね、またね、お湯と動画が、きっと上がるはずなんで、年明けには間違いないけど、だいぶ溜まってるもんな、ね。その前に何が残ってんだ？ホタルイカ、ホタルイカね、に、アワビの間にはね、いや、素晴らしい。何が残ってんの、今、ストック。クスリュークが残ってるの？福井行ったやつが残ってるの？福井行ったのが一本残ってて、その次がなんだ？三河の方、岡崎で動画撮ろうとして失敗して結局岐阜に行ったやつ買ったの？あと何が残ってる？何が残ってんだ？声だ。ちょっと皆さんの見えないところで、データを、データベースを見てみる。あ、大阪メトロターミナル駅完全制覇の旅も残ってるのか。で、ルーレットの旅が先に撮ったやつやろ。で、あとは何？V チップス開封に、あとは北陸でその、リアル西日本ターミナル駅完全制覇の旅の北陸編。いやー、あるねー。がっつりデータ残ってんじゃん。マジか。ショーツやってる場合とか、いやでもね、ショーツの方が伸びてるしね、なんなら TikTok 今人気なんだよな。人気って言っていいのかな。ありがたいことに、もう再生数が YouTube の、10倍近くにまで、ね、なってるんでね。まあ、またそのあたりとかはね、おいおい、あっちの方で、計算会とかでね、また見ていくと思うんでね、ここ会議はね、そんな話まで始めたら1時間超えてしまうじゃないか。いいか、まだ、今だ3ページしかめくってないからな、ダメだぞ。おっと。さあ、てかそれ、加賀谷さんの美味しそうなやつでしたね。いや、すげえ。で、次のページが、実はね、ちょっとここの、電子カタログとちょっと順番が変わっておりましてですな、これだとこっちの輪のおせちとか、ずっと後ろからやってますけどね。次のページに来てるのはね、おせちのカタログだと、こっちですね、紙のカタログだと、早見もこもち監修、おせち、商法になっておりますと。さあ、ってことでね、続きましてのページが、早見もこもち監修、おせち、商法と、あってますね。もこもちさん来ちゃいましたよ。一覧中ですね。ですから、一人前とか、まあね、お子さんの、いらっしゃらない、ご夫婦さんとか、まあ一人暮らしの人でもね、十分食べきれる感じのサイズですよね。これだったら、あ、いいですね。あらあらあら、っていう感じでございますよ。あらあらあら、ってことで、どんどん入っております。まあまあまあ、お重の中身を見ていきましょうか。一段重なんでね、こちらになってますよと。全部こちらにまとまっております。ローストビーフに合鴨スモーク、ガラスカレーの、ゆず味噌、焼き、マダコの酢漬け、マダコの酢漬け、あらあら。え、これか、ごめんって。スクロール見えてんの？あれ？そういえば、あ、大丈夫、マウスポイントは見えてるよね。はいはいはい。
まだこの続けに紅白ナマス、丹波篠山産黒豆も入ってますよ。さらに伊達巻、北海道産たらこ昆布、エビ入り高野豆腐、数の子たたきごぼうに、有頭エビのつや、つやに、松の子、松前漬けもありやっせ。さらに、数の子の松前漬けありまっせ。もう松の子とか言った。ホタテ貝柱のバジルソースに、国産イクラ醤油漬け、さらに紅白かまぼこ、さらに、花もち手まり、栗きんとあの芋仕様に、紅鮭昆布巻きに、砂糖がけくるみに、阿波踊りの香草焼き、さらに金柑の甘露にも入って、これね、金柑の甘露に入って、ズームできんのこれ。わお、ズームできんじゃん。さらに、ごま入りたつくりに、煮物、人参、椎茸、たけのこ、里芋、インゲンが入って、あら、彩りも入っちゃって、ああ、美味しそうなんですけど、いや、美味しそうでしょ？美味しそうなんですよね。いや、きっと思ってる人がいると思うから、私はあえて声にして言おうと思います。オリーブオイル！オリーブオイルは今回なぁ。あれ？もうだって、早見もこみちさん監修ってなってから、どこにオリーブオイル入ってんだろうなぁと思って。いやぁ、イメージ的なあれなだけですね。ちゃんとガチで美味しいものを作るように、作りに来てるっていうのはもちろんわかります。あれじゃないですかね。ただね、やっぱ、早見もこみちさんって言われたらね、やっぱここからさらにね、オリーブオイル、てか、ね、何ですかね、いやー、オリーブオイルは使ってなさそうでしたね。っていうところがね、唯一気になったところはそこですね。もうメッセージも入ってらっしゃるんですけど、これはね、ちょっとね、こちら再生せずに、ね、気になる方、もっとコンビさんの動画あるらしいです。ぜひ、概要欄か見に行ってみてください。はいはいはい。ということで、これで、ね、伝統と新しさを両立させた、いろいろ豊かな晴れのコシソーってことですね。ふだって買いましたのバジルソースやカラスガレーの柚子、味噌焼きなど、見た目にはまず鮮やかな食材を厳選、縁起の良い、コシソーを食べて、お正月から元気にという思いを込めていますよと。で、こんなね、直筆の席とか、これもね、カタログにも載ってますね。こんな感じで、ね、載ってたりしますけどね。皆さんがお重を囲んだ時の笑顔を思い浮かべながら、このコメントでお会いしますということで、ちゃんとガチで作りに行ってますね。だって、もう、うちがね、ね、もこみちさん的な人たちはね、お願いしますって言われたらね、あーってもう全部ね、オリーブオイルかけちゃっとけってなっちゃいますもんね。どうせオリーブオイル求めてんだろうとかって言ってね、私だったらやっちゃいますけど、そこはね、ちゃんとしてるんです。ちゃんとした料理人の方なんでね、料理の方なんでね、ちゃんとしてるな、もこみちキッチンの方であればね、何もね、闇雲にね、オリーブオイルかけてるわけじゃないですしね、そういうことでございますよ、うん。いやでもどっかに実はオリーブオイル入ってるかもしれない。どっかに入ってないかな。こだわり品目の中にちょっとどっかにないから、ね、ここからたらこ昆布ね。はいはいはい。粒立ちの良い生たらこ、あーまあそう。北海道産へのこだわり、ですね。72時間かけて熟成、すごいですね。昆布の旨味になるほど。で、たぶん、それもさん、車の、これはさっきもありましたね。で、ゆうとえびの強いの、かずのこに、紅白かまぼこ、厳選したグチの味噌ね。はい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 。ね、すごいですね。グチって魚がいるんだ。一般的な漢方は複数の魚を使用しているのか。それたちのグチの実を新鮮なうちに船の上ですり身にしていると。もう船の上ですり身にしちゃうんだ。魚骨の旨味や食感が際立つよと。はいはい。プリッとした食感を出すの。このすり身や調味料等を混ぜる際、空気が混ざらないように真空状態で混合する。すごいですね。真空状態なんだ。真空にすることで、通常よりもプリッとした食感で楽しめるらしいです。ぐち本来の旨味を引き出し、美味しさを追求するため、つなぎとなるでんぷんを使わず、でんぷん仕様なんだ。高級かまぼこのやつじゃん。すごいですね。で、さらに、カラスガレーの、ゆず味噌焼き、油のとか、白身魚のカラスガレーを、味噌調味料と、ゆず果汁に、二晩つけ込み焼き上げましたということでね。あー、オリーブオイルはさなかったか。
どっかに隠れオリーブオイルかなと思ったけど、なかったかな。いや、考え方を変えればね、ここでさらにオリーブオイルつってね、ここにね、オリーブオイルかけても美味しいかもしれない。いや、美味しいはずだ。アイガモロースはね、オリーブオイルかけたらね、美味しい。エビにオリーブオイル。これは美味しい。つまり、セブンイレブンに行ったらオリーブオイル売ってるはずだ。売ってますよね。セブンイレブンで俺買ったことねえけど。本当に何でもありますからね。この前ね、保冷剤がね、バッと夜中に必要になるってなって、買いに行ってみたんですけどね。というか、100均も閉まってるしな。どうしたもんかなと思ってね。まさかなと思ってセブンイレブンに行って探してみたらね、保冷剤って売ってるんですね。しかも100円で売ってて、安いって いうのでね、買ってきたということがね、つい最近ありましたけどね。そんなこととかね、あった。そんなところがね、オリーブオイルは売ってるでしょ。だからね、おせちを買ってね、これを買った後にね、それとさらに、オリーブオイルって言ってね、店頭で、セブンイレブンさんの店頭でオリーブオイルを買えば、エクストラバージンですよ、この場合は。生でね、かけて食べる場合は、エクストラバージンのね、オリーブオイルを買っていただければ。ポマールオイルとか、そっちの方だと、どっちかというと、加熱調理用になってるんで、エクストラバージンが、おすすめです、こういった場合はね。と、善玉コレステロールも取れますし、体にもいいし、美味しくなるって、もう最強だ。そうだ。そういうことだよ。だって、いや、何やかんや、このあたりとか、エビもだし、このあたりとかも、オリーブオイルかけたら最美味しくなるじゃん。なるじゃん。そういうことです。もうね、セット販売した方がいい。ネットで買う場合はね。適当なこと言ってな。どうでしょう。どう考えたってこれ美味しそうねってなんでね。で、値段も1万2千円ってことなんでね、なんかそんなに有名人価格っていう感じのになってないのもすごいですね。結構ガチで売りに来てるなって感じがありますね。1万2千円、税込みです。1万2960円ですよと。さらにいろいろとあります。やべえ。怖くなってきたら、おせち二段重。こっからはさらっといきます。二段重ね、止まりますよと。1万3000円であります。これが、こんな感じね。紅白なますに、一の重、こっちか。一松錦卵ね。一松模様のやつ、そうやなかったね。錦卵に、国産松前漬けに、鹿児島県産ブリの照り焼きに、小原酢漬け、合わせに、紅鮭昆布巻き、アイガモスモーク、たたきごぼう、国産イクラ、醤油漬けに、紅白、かまぼこ、砂糖がけ、くるみ、丹波篠山産、くるまめも入ってます、わがもも、甘露煮に、栗きんとんも、安納芋もちゃんと使用しててますよ、さらに5枚入りの、たつくりに、だて巻きと、ちょっと入ってます。で、さらに、ちゃんとしっかりとした品目入ってますよ。紅白なます入ってます。マダコの酢漬けに、ホタテ、あ、ゆず、ホタテ貝、ひもあえに、ポテトサラダが入ってくるんですね。なるほど。で、さらにローストビーフ入ってますよ。ローストビーフちゃんといますね。で、さらに、鹿児島県産黒豚の、角煮も、ね、ちゃんと黒豚の角煮もいます。さらに、数の子はちゃんと、ね、数の子も入ってるし、ゆとエビのつやに、エビもしっかり入ってますよ。ちゃんとおめでたい。ね、さらに、煮物も、しし。たけのこ、しいたけ、いんげん、手まり風に、こんにゃく、高野豆腐に、里芋、人参ということで、もうちゃんとした品目が入ってます。こんなの美味しいに決まってるじゃないか。ちゃんと美味しい。1万3000円。これね、2、30で1万3000円、税込み1万4040円ってことだよね。ね。いや、そんなにセロして、そんなにね、おせちとかそう言ってもね、正月言っても、いや、最近はね、水もすぐに開くしね、そんなにじっと家におるあれでもないし、でもね、おせち気分ね、楽しみたいよねって、ね、いう家族、ご家族さんでしたね。とか、ご夫婦でもいいよね、ちょうどね、この料理だったらね、いいじゃないですか。この後だと特に新しい紅白かまぼことかもさっきのやつですもんね。だて巻きがちょっと入ってきてね、国産生卵使用、卵黄のヒート揚げ、卵の風味と香りを楽しめる豊かな味わいのだて巻きが入ってますよ、こだわって。
って、あー、うまそう。あんな巻いちゃって、あー、すまきだなー、手作業で巻いてるらしい。あー、それはまあ、そうか、機械巻きじゃないでね。だて巻きはどうなの？結構お寿司だと最近は機械巻きもね、増えてます。工場で作る場合にはね、そういうのガチャンガチャンガチャン細巻き作れますからね。めちゃくちゃ早いですからね。すげーとか言いながらね。一回ね、見たことあるんですよ。ガチャンガチャン細巻きを作る機械をね、見たことありますけど。すげー、はいえーって。シェリがパーンと置かれて、ネタがパーンと置かれて、ガチャンガチャンガチャンって感じでね。機織り機みたいな感じのね、味になってましたけどね。すごいですね。仕上げていきます。ということでございます。はぁ、いや、美味しそうじゃないですか。次が、これカタログのね、順番で言ってるので、次が一段重のやつってことで、こちらだと、一人暮らしだとちょうどいい感じかな。いろいろな具材を一人占めってなってます。これもう一人前用ですね。一人前ってなってますもんね。店頭私7000円、7560円ってなってますけど、品目としてはざっと、紅白かまぼこ、若桃の甘露煮、栗きんとん安納芋仕様に、さらにごま入り、たつくり、丹波篠山産、黒豆、鹿児島県産、黒豚の角煮、か松笠、幽庵焼きかな？幽庵焼きで合ってると思う、けど、で、さらに、国産松前漬けもあるよと。さらに、ユウトエビの艶煮もあるし、アワビも旨にしちゃってるし、鹿児島県産ブリの照り焼きちゃってるし、数の子に金柑の甘露煮だて巻き、花餅手まりに、花餅手まり、これかな、手まりに、さらにタコの照り焼きだってある、煮物、しいたけ、たけのこ、いんげん、さらに牛ひまき、紅白なますに、国産いくら醤油漬け、入って7000円、税込み7560円。よくよく考えてみよう。一人暮らしで自分一人でこんなん作るのめんどくさくないか、めんどくさいよね。ならこれ買って7000円で一人楽しめる。おせち気分も楽しめる。いいじゃないですか。っていうことでございます。逆に一人暮らしの人、ありだと思う。一人暮らしだったらね、あれってなるところですけど、逆にこういうね、いろんなアイテムね、食べれるのって、案外ないですからね。そう、ちょうど、こう、いわゆる、アソートみたいな感じでね、使ってたらいいんじゃないかなという感じでございますね。意外とこういう需要、まあ、一人暮らしの人増えてますからね、私もね、人のこと言えませんけど、一人暮らしの人間なんでね、っていう感じでいいじゃないでしょうか。ということで、おせちがね、ここまでになっていて、他メニューが、ここからカタログの他メニューの方に入ってきます。年越しそばがね、入ってます。年越しそばはこんな感じ。二八、生そば、二食入り。年越しそばをどう食べるかっていうところでね、まあ、やはり、ざるいいですもんね。なるほどね。一般的には、かけそばにする、こういったのが多いのが、二八、生そばのオンの方ですね。美味しそうじゃないですか。シンプルイズベスト。あ、ちなみにこれ、両方とも730円、税込み788.4円となっております。28なんで、28の場合は、28っていう場合は、ここに書いてありますね。生そば2食、書いてない。28の場合の、比率の話で言うと、28ってなってる場合は、2割が小麦粉か。で、8割が蕎麦粉ですね。で、十割蕎麦は10割、小麦が一切入ってませんよとかっていうよ、あんたあったよな。逆だったらどうしよう。大丈夫だよね。合ってるよね。はい。っていう感じになっておりますよ、ということでございますね。さらには、これに、ざるそばの冷やしのやつもあります。450円でね。ホルカライさん、元そばですね。元そばだったっけ？黒そばだったっけな？黒そばかな？あれ、黒そば、確か黒そばか。ホルカライって言うと、札幌の方でね、道央地区になるんでしたっけ？ホルカライは。有名ですよね。駅からね、
ちょっと行ったところにも食べるところがあったりして、昔は駅そばで、楽しめたらしいんですけど、ちょっと、もう、駅の中の、いわゆる駅そばは確か閉店しちゃって、ちょっと歩いたところにあるみたいな話を聞いたことがあります。さすがに、すごく、離れたところなんで、だから、行くのはあれなんですけど、あと何だったっけ、何かで行ってたな。オクラホマさんが行ってたね。ほろかない。うん。まあ、オクラホマさん、北海道のあれなんで、北海道の大体のところ行ってるけど、というかなんなら、全市町村、完全制覇の旅とかやってましたもんね。うん。ああ、とか、その時に行ってたのか、ほろかない。とかありましたね。で、美味しそうな蕎麦、食べれますよって。まあ、現地で食べたらすごく安いんですよ。まあ、でもこれも450円ですもんね。いいですね。込み486円。で、ありますよ。といいですね。あ、じゃあネギとカジャンもついてきてね。いいですね。ああ。はあ、ゆでそばとですね。なるほどね。はいはいはい。なほね。で、さらに、かき揚げの二八そばね。かき揚げも美味しいじゃないですか。そうそうそう。こういうのに食べてるのね、意外とかき揚げぐらいちょうど良かったりしますからね。408で518.4円。こんな感じで取るらしいです。なるほどね。はあ、なほね。で、さらに、エビ天ね。どんどん。ちなみに、一番下に来てますけど、カタログではこれが一番でっかく来てますね。やっぱ、エビ天でしょと。年越しといえば、エビ天で年越しそばでしょと。いうことでございますね。エビ天の二八そば三本入り、もう一人で三本なんて豪華なんだ。なのに、670円。723円。これ、ね、お店で食ったら大変なことになりますからね。エビ天買うだけでこの値段、いっちゃいますよ。余裕でいっちゃいますよ。あ、いろんなことからね、この二八そばについてね、723円、ありがたい話じゃないですか。いいですね。これは、冷蔵で届くなんですね。揚げた状態で届くんですね。はい、ね。なるほどね。すごい技術ですね。冷静に考えてみると。こういうのがあるということでございますね。で、さらに生そばの二色入りオン。あ、これ二色入りですね。ざるそばレイに、かき揚げそばオン。あれ、さっきずっと見てたような。んほろかない三元そばと、値段とかは一緒だけど、と変わってるのは、あ、販売地域によってちょっと変わってるんだ。北海道産蕎麦使用、北海道産、北海道での販売用なんだ、これ。はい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 。だからこっちのカタログにはないんだ。なるほどね。このあたりとかも北海道産蕎麦使用になってて、ほろかないブランドでやってるのは、他地域の場合はほろかないブランドでやってるんだ。なるほどね。うん。まあ、デリバリーとか、その供給量の兼ね合いでっていうことなんでしょうね。なるほどね。まあ、でも、全部、道産は道産のやつに、で行ってるんですね。そばっていうと、信州とかのイメージも強いですけど、なるほど。で、エビ天そばとかもあります。まあ、北海道のあれとの違いっていうことですね。なるほどな。で、長野山梨になると、あ、長野山梨県だと、信州産に変わるんだ。はぁなるほどね。なるほど。信州産蕎麦粉になってる。なるほどね。まあ、これはまあ、地域によってってことですね。いや、もう絶対、静岡わさび。静岡県だとこんなの買えるの、ちょっと待って。何。カタログいないよ。そんなのカタログいないよ。これ、あれか、東海地方で分けてるのか、カタログ。等とか書いてある、どっかに。カタログ指定のやつが、ああ、書いてある、その他全国ってなってるわ。だから、静岡県は静岡県だけで、カタログ違うんだ。うわぁ、何これ、静岡に行ったら静岡わさびのやつとかがあるんだ。へぇー。すごいですね。うわぁ、ネットで見ると面白いな。これがネットで見よう。うん。あ、リンク貼ってあるし、これネット注文だったら、ネットで買えるのこれ。通販だったら。え？販売地域。気がってなったけど、いや、ネットでは、店頭渡し、通販はない感じ？通販、あ、そうですね、店頭渡しオンリーですね。通販は、このあたり、でも店頭渡
しオンリーなのかな。なるほどね。なるほどね。はいはいはい。そういうことでございますかね。という感じでございましたよと。この後編集するの大変じゃん。で、次のページ、紙型の裏と次のところにオードブルとかこっちのが入ってきてますと。ごちそうオードブルドーンとしたのもあります。でもちょっと、これなんでちょっといきますね。かなり、いろんなのが入ってるの。こんな感じで、まあ、小分けになってるのいいですね。あ、そっか、便利だね。こっちの方がいいよ。こういうのが便利で助かる。で、パーティーオードブルもこんな感じで、あ、もう便利。へぇ、あ、いいね。2600円でね。なるほどね。はいはいはい。で、オードブル、そこに前。まあ、このあたりとかね、静かでね、対抗するというよりはね、走行力でね、対抗していくっていう感じで、コスパ感がいいですよね。まあ、だってどうせみんなでパーティーでわーっていう時にね、別に、スーパーで買ったって揚げたてをすぐに食べるわけじゃないですからね。だとしたらセントラルでね、こういった感じでやってっていうのは、パーチオードブル、これも販売地域北海道になってるな。違うんだ。へぇー。え？オードブル、4、5人前。あ、地域で結構違うんだ。へぇー。あれ、沖縄限定であったりとか、で、ローストビーフ。さらに、まあ、これは全国であるね、マルゲリータとか、に、これだって、クリスマスのやつでもやったんでね、一緒だな、さっと流しておきましょう。これも何が違う？熟成生地の、ベーコン、ソーセージ、プルコギ、テリヤキ、ああ、チーズとかこのあたりが違うか。なるほどね、ベーコンも、俺、オリーブの実乗ってんじゃん、オリーブの実乗ってんじゃん、さらに、ゴシチーズ、ピッツァなんかもありますよ。絶対やっぱし、金の食パン入ってくるのね。押したいんだろうね、これ。はい、金の食パンも載ってますよ、という感じでございますね。ちなみに、カタログだとこれだけちょっと扉のところにありません。ワインとかの下にあるな、というところでございますね。その他のメニューだと、特製弁当なんかもあったりするらしいです。これはあったっけな。これは載ってないかな。これは、ね、確かね、別のチラシがありましたわ。店頭で。特製弁当用だけちょっと別のビラになってたね。で、ケーキなんかも一応、抹茶モンブランタルトとか、あれですね、チザン層のね、チーズケーキなんかも別にね、クリスマスだけにね、限った話、クリスマスでね、クリスマスケーキを食べられたら、こっちの場合はね、こういったので、楽しんでもいいんじゃないですか、と、いうことでございます。さらにお酒もありまして、と、八海さん、ですね、八海さん、はい。に、福寿。ああ、いいですね。これあたりとか 720ml して、そう、1800ml じゃないんでね。大酒豪でなければ、十分、これ、正月にちょうどいい、あれ、量になってますからね。はい、っていうことでございます。我が家だと、これだと、一人何本、計算になるんで大変なことになっていますけど、私は、一本で十分ですからね、720、本当に。1800はさすがにね、足るのしんどい。うん。私、ご飯をよく食べるんでね。ご飯に合わせて酒を飲むタイプなんでね。あんまり実は酒は量はそんなに、もう飲みにくもなってますしね。全盛期、まあ、一升瓶開けたことはあるわ。あるんだけど、うん。開けてるはず。ちょっと記憶が飛んでるから、ちょっと怪しいけど、開いてたから、多分あれは一人で一本開けたんだろうな、というのはあるから、うん。でも、一本開ける、そんな感じで、ちょっと記憶曖昧になるぐらい、しっかりと酔っちゃうんで、一升瓶に何本開けても平然なね、うちの家族と一緒にしないでください、違うか。でもうちの家族は本当に、このあたりの、750のね、ワイン750で用意しようものならね、もう、なんぼ開けんねんって話になってくるんでね。まあ、でも、萌えさんもんだよね。そんな、いや、やりかねダメだ。あの人たち、別のお酒で、
1本4000円ぐらいのお酒バカバカ開けるからダメだ。ダメだった。モエシャンドンとかも、クリスマスの日に、ね、開けたっていいじゃないですか。シャンパンシャンパン、シャンパンシャンパン、ブーブクリコ、家のラベルもありまして、シャンパンに、ルイ・シャルボン、グランド、レゼルブ、ルイ・シャルボン、いいですね。これはね、もうシャンパンなんですね。ですから、シャンパンの地方で作られてるやつですよと。ブランドですね。で、シャンパンの地方、いわゆるフランスのシャンパンの地方以外のやつも、このね、スパークリングワインって名前になって、ビビスパ。なると、お値段はね、安くなるし、スペインワインもね、なんかでも、前も言ってましたけどね、クリスマスの時より言ってましたけど、飲みやすくていいですからね。なんならね、この辺りの方のがね、いや、高いお酒をね、もうそろそろそういうのをたしなんで、わかる人間になってきて話なんですけどね。気兼ねなく飲むならこっちの方がいいのよ、本当に。ちょっと硬い肘張るのね、やっぱね、いいお酒だとね、ビクビクって感じだね。だからね、私もね、今ね、ここに置いてあるのはね、鬼殺しですからね。安かったんだ、これ、セブンイレブンで安かったんだ。なんか300円ぐらいになっててね、ちょうどね、見切り品でね、なっていたんでね。ああ、鬼殺しですよ。安い酒の方がね、量飲む人間はね、そっちの方が気が寝ないの。でもね、晴れの日はこういうので飲んでもいいですし、もちろん、この手のね、萌えとかね、買ってきていただいてですね、山田さん、一緒に飲みませんかってね、言われたらね、全然そんな、やぶさかではございませんので、ね、仕事だとダメですけどね、っていう感じでございますので、全然受付してます。受付してるってのもおかしい話ですけどね。で、さらに、ウイスキーもありますよ、と。これは、グレーンフィデックの15年ものですね、ソセダ、ソレダリザーブってことで、スコッチか。な？グレーンフィリックはスコッチだよね、確か。どっかに書いてある。グレーンフィリック。ああ、書いてあるね。シングルモルトスコッチウイスキーってことで、スコッチですね。スコットランド地方の方の、あれですね。まあ、ウイスキーもいろいろありましてですね。まあ、ざっくりと言うと、まあ、いろんなわーっとあって、まあ、ブランドとしてね、よく言われるのは、このスコッチですね。スコットランド地方で作られる、伝統製法で作られるウイスキーと、有名なのは、あと、バーボン。バーボンは、アメリカの方でね、作られる。まあ、ちょっと、使う、モルトとかで使う、ものがね、原材料が、コーンとか、そのあたりが入ってきたりするんで、ちょっと独特の味になるっていうのがありますけど、あとは、最近だと、アイリッシュか、アイリッシュウイスキーもね、結構出てますよね。最近手に入りやすくなってて。アイリッシュウイスキーの方のがね、スモーキー感薄いかな。ですからね、飲みやすいのかもしれない。どっちかというと、スコッチ飲むときは、おら、飲むぞ、今日は、飲むぜって気分でね。グイッと、私全部ストレートで行くんで、基本的に割らないんで、ストレートで飲むんで、そうするとね、もうね、スコッチをね、やつはね、グイッと飲んだらね、スモーキーって、スモーキーって、普通のチーズ食ってても、燻製チーズケーキみたいな感じ、チーズみたいな感じにね、なりますからね。それはそれでいいんです。実はウイスキー系が好きなんで、ウイスキー系、舌とか、ね、あの辺りとかね、送ってくれるとめちゃくちゃ喜びますよ。今度、ウィッシュリスト、物乞いリストに入れとこう、お酒ね。いつでも物乞いしてますんでね。バランタイン、バレンタインじゃないですけど、バランタインですね。トリビュートリリース。これは、これもスコッチかな。スコッチですね。17年も、いいですね。これ、スコッチをね、寝かせるとね、風味がもう、樽の風味がね、またスモーキーになってきますからね。いいんですよ。行きましょう。でもね、700円でね、この値段ですけどね、ウイスキーの場合は、ワインみたいにそんなガブ飲みする飲み物じゃないですから。ね。まあ、ここにね、
セブンイレブンの、ウイスキーね。ラッパ飲みしてる人間いますけど、このままこう言ってる人間いますから、説得力ないかもしれないけどね。物持ちいいお酒なんでね、はい、で、こうやって飲んでるからね、どうしてもすぐに飲まないといけなくなってくるんでね。またあれなんですけどね。でもさすがに今回はね、あるよ。これとかも買ってあるから、この瓶に関しては、ラップ飲みはしてないよ。そうだ、言い訳しとこう。この瓶に関してはちゃんと一回コップに移してる。コップに移してから飲んでる。大丈夫。まだラッパ飲みには手をかけてない。いや、待てよ。日本酒とか他の酒もいろいろ買ってあるし、ラッパ飲みしても飽ききれんなってね。言う場合はちゃんとね、ちゃんと自制心が働き、もう大人なんだよ、私だって。はい。ちなみに何で割ってるのかって聞かれたら何も割ってないんですけど。そのままゴクゴクって言ってますけど、今飲むとね、ダメなんで、ね、もうこの後仕事行かないといけないんでね、もちろん飲んでないんですけど、怖いですね。なんならあれですよ。だからこの辺り日本酒をガッて飲んでね、速攻、寝て、起きたら今の時間だったんでね、取り始めてるっていうだけのオチですからね。さあ、あえて感じですね。お酒はいいんです。いいもんなんだよ、お酒は。はい、という感じでございますね。1時間半も収録してんじゃん。なんで、このあたり、おせちに関しては宅配等もできますよってなってますので、その後、結構、なんか注文番号が、そのお届け先によって注文番号が変わったりするらしいんで、その後、興味がある方、気になる方はね、インターネットであとね、またその後便利になってるということなんでね、また概要欄、リンクありますんでね、ぜひ、そちらの方からね、おせち、気になった方ね、また見ていただいたらいいんじゃないかなということでね、セブンイレブンおせち編はこれぐらいでね、締めさせていただきたいと思います。まだこの後ファミマだってミップだってあるんだよ。もうね、でもこっちのカタログの方が見やすいじゃん。どう？この配信画面でやってみたけどどうなのかな？ちなみに言うと、デフォルト画面がこんな感じでね、ここのところにいろいろとゲームの配信画面とか載せれるような形にしてね。で、本当はね、ここのね、私がね、映ってる、この画面のところ、これ撮らないでもっとちっちゃくしといて、もう見えないぐらいでいいんですけど、ここをね、アバターね、2D アバターとかに変えれたらね、あれなんですけど、一応、もちろん OBS 使ってるから、一応ね、できるはずなんですけど、これかスタジオモードとか、この辺使ったらできるのかな。あんまり、実はよく分かってないんで。とりあえず、この、配信画面の掛け合わせとか、この辺りとかの設定を、チラリチラリと、学びながらね、一応配信の準備もやってますんでね、もしかしたら急に夜中の3、4時に、とかね、あれ、なんか配信始まってるやんっていうような時があってね。もしね、早起きしたよとかっていう時はね、また、どうせ0人で喋ってると思うんで、また来ていただければと思うんですけど、わかりません。いつ頃できるようになるかわかりません。今はね、とにかくこのストックしてあるね、データをとね、このおせちとね、恵方巻きまではね、バカみたいに動画を上げ続けないといけませんからね。バカなんで、上げ続けますんで、そちらの方でね、お楽しみいただければと思いますんでね。あとね、このシリーズ、とりあえずね、その毎日投稿じゃなくて、毎日23時じゃなくて、取れ次第、どんどんと上げていきますんで、ちょっと次のファミリーマートが週またぐかもしれませんけど、ちょっとそのあたりご了承いただければと思います。ということで、この動画これぐらいでね、画面このままやったー、締めさせていただきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。1時間33分47秒だって。